風が強いね。久米川さん、髪の毛長くて綺麗ですね。どのくらい伸ばしてるんですか？ずっと長いよ。美容院って怖くて、コミュ障。理由が残念だ。でも維持とか大変じゃないですか？洗うのとか。洗うのは慣れてるからいいんだけど、乾かすのに時間がかかって。なるほど。あとはしゃがむ時とか椅子に座った時踏んじゃったり。あげる。結ぶと髪の重さで頭痛がしたり。あげそう。排水口は1日で詰まるし。あげるのでは。抜け毛が落ちてると思ったら生えてるやつだったり。生えてる。トイレですごい気を使う。便器に入りそう。よく考えたら結構大変だった。なんか腹立ってきた。たまには思い切ってショートにでもしてみよっかな。ダメですよ久米川さん。私は黒髪ストレートロングの女が正義なんです。髪の毛切ったら久米川さんの魅力がなくなっちゃうじゃないですか。私の価値って髪の毛だけなの？そう。それじゃ中村さんは私の髪の毛とでも話してればいいんじゃない？何ですかその言い方。ひどい。そんなつもりじゃ。